スポットのところぐらいから、これ基本的にここから、このライン上の、前後ぐらいのところに、グラウンダーも入れるかもしれないし、浮き球入れるかもしれないから、入ってるし。ここに。で、打てるんだったら打って。打てるんだったら。打てれるんだったら。で、終わったら、下がって、2つでシュート。だから、ちょっとこの、上げる。セカンドのところ。風かなりあるから、入れてる。おう。ナイスダイブ。それを逃げたらいやごめんほら